日本関東地方神奈川県横浜市泉区、泉町泉町は横浜市泉区の町名。定番を持たない単独町名である、住居表示未実施。かつての鎌倉郡泉村で、明治22年に、鎌倉郡中田村、上飯田村、下飯田村、高座郡今、田村飛び地、上和田村飛び地の合併により、中華田村大技泉となった。 1939年4月1日に横浜市に編入、戸塚区泉町となる。1986年11月3日、文区により泉区に編入され、現在に至る。町内に父と呼ばれる池があり、池の水を父親に進めると酒に変わっていたという伝説から泉の地名がついたとの説がある。北は西役、南は戸塚区に接し、 東側の県道悪は鎌倉線と西側の環状を4号線に挟まれた南北に長い長域を持つ。面積は8.526平方キロメートルで、泉区全体23.555平方キロメートルの1、3以上を占める。横浜市内でも最も広い町である。町の中央を東西に、県道横浜伊勢原線が通る。 弥生台大駅方面から伸びる相鉄泉野線は、泉の駅を出ると南に向きを変え、長後街道の交点の南に、泉中央駅がある。その南側で、南南西に進路を変え、夢が、岡駅方面に抜ける。長後街道南側を通る横浜市営地下鉄、ブルーラインには、町内に、駅は設けられていないが、町の一部は、立場駅、下井田駅の駅税券となる。 町の北側に東海道新幹線が通過する。泉中央駅周辺は区役所や公会道、土木事務所、消防署などがあり、区の行政の中心となっている。泉の駅周辺にも図書館や泉警察署がある。泉町を含む泉区の集配業務を行う横浜線郵便局は町内鎌倉道沿いの町五街道と相鉄泉屋線との中間付近に位置する。 私立修営、県立商用、県立横浜治む勇館の3つの高校のほか私立、中学校3校、私立小学校6校が町内に所在する。町の南部には鎌倉道を挟んで中田町にまたがり、在日米軍深谷通信所がある。同施設は返還が合意されており、跡地利用の具体化に向けた検討が行われている。泉町には、 泉区の総人口の3割強に当たる2753世帯49232人が暮らす。2021年7月31日現在の世帯数と人口は以下の通りである。国勢調査による人口の推移。国勢調査による世帯数の推移。学区一覧私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる2016年現在の 経済センサス調査による事業所数と従業員数は以下の通りである。ありがとうございます。